ほら僕を見て大切なあなたへ花束の代わりにこの歌を等身大の愛で背伸びしないでなんだかんだ二人思い合って我慢しないで無理はしないで分かり合えたなら素敵でしょうつまりはなんて言いたいかって伝えるには少しぎこちなくてもどかしくて難しくて恥ずかしくてでも素晴らしい